スマスだから。はい、こんにちは。はい、こんにちは。はい、今日は長寿梅のですね、剪定と植え替えをしたいんですけど、はい、これは矢島園さんで。そうですね。先週ですよね。先週。購入したやつで、まあ、動画見てて欲しいなと思ってたんですけど、まあ、実物見てね、やっぱりいいなと思って。で、剪定はですね、この時期、まあいいかなと思うのは、これ3月、4月に春になって、葉っぱが開いてくると、どうしても先端に力がいっちゃうということで、今まではこれ、ここねじってね、作ったっていうことだったんで、多分太らせるために枝を走らせたんだと思うんですけど、まあ太りとしてはもう十分かなということなんで、そろそろこの枝から今度小枝ですよね、小枝作りに入っていくということで、まあこの時期切っといた方がいいと。3月4月に先端に力を浮かせるんじゃなくて、切っちゃって懐の方に力を浮かせるということで、まあ今切っていいのかなというところが一つと、それから剪定の後に植え替えをちょっとやってみたいんですけど、植え替えは本当は4月はね、コントガン種苗が出るよっていうことで秋がいいんですけど、まあ、この時期1月もうまだ根が動いてないということで、まあ、上を切ったらね、下も切っていいよと、枝葉を切ったら根を切っていいよということで、下の方を根を切っちゃうということですね。枝をね切って根も切った方がいいよっていうのは我々そういう作業としては教わるんですけど、これ新藤さんが言ってたのが CN 率とかっていうのがあって、CN 要は炭素と窒素ですよね。本来は土の土壌の CN 率っていうのが土の栄養素のバランスのことを言ってるらしいんですけど、新藤さんが前動画で説明したのが、根は地から窒素を吸い取る、で葉っぱは光合成をして二酸化炭素濃度が上がると光合成するんで、葉っぱで炭素を作ると、そうするとその葉っぱの量と根の量っていうのバランスが大事ですよっていう学術的に説明されてるんですよ、ね、教育番組ですから、です、ね、この番組も、はいはい、そういう説明すると、そうすると3月にまだ葉っぱがない時に根を切るっていうのはやっぱり根が多いですから、根を切るっていうのも理屈に合ってるし、でそれであっても根は少し残ってますんで葉っぱが少ないですから葉を出させようと、炭素の方を増やそうということで、で今度5月6月になって葉っぱが多くなってきちゃうと葉が多すぎちゃうんで、今度葉っぱをまた切るわけですよね、はいはい、でその葉っぱの量を減らして、炭素の量を減らせようということなんで、まあ、学術的に言うとそういう葉っぱと根とのね、バランスっていうのは重要ですよっていうことがあって、まあ、上も切るから根も切っていいよと。でちょうど1月なんで、ここちょっとこの室がねあるんで、ここをお借りして入れておけば大丈夫だろうと。普通はねちょっと植え替えこの時期は早いんですけどね、この室があるんでできると。で実はこの根がねどうなってるかがすごく、そうですね、そうなんですよ、気になってて、まあもう一つなんでこの1月慌てて私やりたいかっていうと、根を見てよかったらもう一つ欲しいと、もう一つ欲しいなって、実はこれ買う時ね2つ、じゃあまあ4つあったんですよね、実際には ね、 で1個はちょっとちっちゃすぎるし、1個はもう大きいし、で2個があったんですけど、珍しくね悩んでね、すごく時間をかけて、ちょっとね今日動画アップするんで売れる可能性ありますよ。ああそうですね、やばいな、じゃあすぐ電話しなくちゃいけない矢島さんに。もう一つはね、ちょっとこう景色があったんですよね、はい、山がポコンポコンとあって、ただあんまりそういう長寿梅でそういう形がないんで、うん、まあ面白いといえば面白いし、矢島さんとも相談してオーソドックスな万人に受ける方がいいんじゃないっていう話で、まあ一応こっちを買ったんですけど、これもまあこう不等辺三角形っていうかね、どっちが正面になるかわかんないですけど、うん、完全なこう山形じゃなくて少しこう不等辺三角形になってるんで流れが出るかなということで、これを選んだということで、まあ下の根を見てみて、それで植え替えもですね、ちょっとこの鉢どれが合うか、まあそのままそっくりやろうとするとこれがなると思うんですよね、はい、もし縮められるんだったらこれ、ここまでいけばいいんですけど、でダメならもう一回普通に一回これでもいいかなって、ちょっと小さめのやつですよね、うん、はい、もうだから先ほど言ったように太らせる必要ないんで、はい、小枝作りですから、っていうのはちょっと根を見て、で根が本当にちゃんと癒着してるかどうか、はい、確認したいということですね。じゃあちょっとまず掃除をしますか。苔とかちょっと汚いんで、これを取りますね。これの苔ですね。CN 率の話は長かったですね。そうそう。
まあ、簡単に言うと葉の量と根の量をそうですねバランス合わせる、ね、バランス合わせるっていうそうですね、あの我々はそういう考え方ですね。それを学術的に栄養素とか元素量の話で言うと CN 率ということにもつながると、それが新藤さん、新藤さん教育番組になるにはそういう話をねしていかないといけないです。我々感覚でね盆栽を教わるんで ね、 あの、うん、これやったらこうだよってなんでって、だからバチンって枝切られてねこれは良くなったろうって言われるんだけど分かんないですよね。そう、そうですね、そう、私最初に来た時にやっぱりね一の枝バチンって切られて弾みが出たろうって言われて、弾みって何ですかって話ですよね。ね、低すぎるとか言われて一番のお気に入りの一の枝をねバチって切られてがっくりした覚えがあるんですけど、時間が経って分かってくるってことですね。そうですね、それをだからいかにこういう動画でも論理的にね説明できるかっていう話だと思うんですよね。そうなんですよ、実はこの1月に植え替えするって私も初めてで、まあ、うん、長寿梅だからさっき言った根頭癌種病を避けるためにはいいかなっていうのとね、たまたま上を切るからいいんですけど、ちょっとチャレンジなところはありますけど、ただまあ盆栽やってる人はね何でもかんでもやっぱりチャレンジが必要だと思うんで、いろいろやってみて成功したり失敗したりしながら覚えるんですよね。生産者さんはもう植え替え始めてますもんね。そうなんですよね、やっぱり数が多いんで、うん、一気に3月って無理なんでもう始めてるって、あの取り木なんかもね2月頃やるとかね、うん、まあ最も国風店とか出す木なんかね1月に植え替えたり12月に植え替えたりしますからね、はいはい、でハウス入れといてね、はい、ちょっとこんな感じですね。少しまだ雑ですけどとりあえずこんなところで、はい、で剪定がまあ雑木なんかと一緒でやっぱり2目から2目は残していくよということで、最初は頭決めちゃった方が早いんで、うん、で心配な人は少しだんだん追い込めばいいんで一気に持っていかなくても構わないんで、この辺で決めちゃうともうみんな揃っちゃうんですね。一回ここでやりましょうかね、はい、したらでこの辺でちょきちょき切っていっちゃうんですね。芽残ってますよね、3つも4つも、うん、はい、ね、はい、とりあえずこの辺で大量に挿し木できますね。できますね時期なんでね出るかどうか分かんないですけど、まあ芽がねどっち向いてるとかってまあ本当は考えた方がいいんですけど、とりあえずザクザクザクっといっちゃいます。だん、あ、そう、もうだから悩んだらもしかしたら針金をかけるんで、はい、はい、指向性考えた時に少し長くの残したいっていう枝がある、うん、あるかもしれない。全然もう何にも考えずに最終的には少し正面はね短く切るとか、うん、いろいろあると思うんです。太いのはね少し抑えたいんで短めに切るとかね、細いのは太らせたいんで長く切るとかそういうのもあるんですけど、ちょっとりあえずこんなところですかね、はい、でもう一回ですねもう一段ちょっと切り詰めたいですね。まあ頭が何しろここら辺になると思うんでここら辺はじゃあもうちょっと詰めていきます。結構ね芽がいっぱい細かいのがついてるんで、どうしよう、うん、さらにですね、はい、第2弾ですね、うん、できたら矢島園さん持ってきたいぐらいですねこんななっちゃいましたよってね、結果報告、なっちゃいましたよっていうかねなりましたよって、はい、太いのをちょっと短めに切って細いのは少し長めでもいいかなって、はい、ね、やっぱりこうまっすぐツッと伸びちゃってるところはなかなかね使いづらいんで、この先が二股にこう分かれたら相当すごくなりそうですよね。二股今切ったところから分かれてもっと細かくなって、そうそうそう、ね、だからこのちっちゃい芽が、うん、ここから小枝がこうできたいわけですよ ね、 そうですよね。でこれが小枝がバーッと広がったらすごいですよね。壮大な、よくなります、よくなります、うん、骨がいいんでね。そうなるとやっぱり鉢をどんだけ、うん、そうですね、そうですね、だからやっぱこの下が気になってきますよね、うん、一応剪定はこんなところですかね。本当はね鉢の準備を先にしておきたいんですけど、これ入るかな、うん、これは無理かな。一番はそれに入れた、一番はこれに入れられるといいですよね、うん、幅なんですね問題はね。もうでも見た感じ無理っすようんこんだけありますからね。ですよね、だからこの辺のやつがどうなるかね、こうグッと寄ってくれば。なるほど、とりあえずダメかもしれないですけど一応準備していきましょう、はい、入るかなこれ、え、入るかなですけどね、入るかなですね、うん、これ本当に入ったら持ってきたいな矢島さんに。
そうですね、うん、こうなりましたよって、ね、ああ良くなったねって言ってくれるといいんだけど、うん、値段上がりますよ多分、ね、上がっちゃうよねとりあえずっていうか動画を見た人はかもしれないですね。いやだってこれ5万って言えば5万ですよね。5万といえば5万、5万って言えば5万、うん、多分ね国風店行くと結構出てると思うんで、そうでこれ切って植え替えて、枝がちょっと出てきたぐらいだったらもっとしますね。もうしますしますします、まあ、その値段で買う人を探すのが大変ですけど、そうですね、でも値段的にはそのぐらいいきそうですよね、そうですね。これはなんかいい鉢なんですか。これは里見さんですね、寺畑里美さんって言って、と里美女性の方、里美ってひらがなで下里って書いてあると思う。前ルリとかね、あのオリベのやつに一色だけピョって色が、この人これ多いですねって Q さん言ってたやつですね。楓、そうそうそう楓とか、割と深いんですよね。この方のいいのは幅に対して奥行きが深いんで、結構だろう足元の太い木も入るんで、寺畑マザンさんの娘さんで、娘さんって言っても奥さんでしょう、私は会ったことないんですけど、これもそれやり方があって、ここ2本やってもいいし、ここで十字にやってもいいんですけど、とりあえずお名前もこう隠したくないのもあって、斜めにやってみますね。はい、じゃあまずはドキドキのですね、ここに止めてる編んであるわけですからね。編んであるっていうんで、下がまあ多分ぐにゃぐにゃっとなってるんでしょうけどね、そこがある程度癒着までしてるのかしてないのか、ね、ちょっと出したらかっこよくなるパターンもあるじゃないですか。あ、そうですね、そうですね。土がね、こういう砂っていうか石っていうかね、砂利というか、あ、ね、回ってる、回ってますね、うん、まあそうでしょうね、やっぱりさっきの CNU じゃないけど、上があんだけ元気だってことは、根もある程度出てないと、ちょっと周りから、あ、やっぱり石だからね、ボロボロ取れますね。ああ、それで本当はね、根頭眼腫病が出るんで、埋神系の液に30分ぐらいつけといた方がいいんですけど、まあこの時期なんで大丈夫かなっていうことと、まっすぐと見つからなかったってなんで、まあ、多分なくても大丈夫だと思うんで、一応なんか先ほど使い方聞いた感じだと、1000倍の液に15分ぐらいつけておくといいですね。そうですね、そうですね、15分か30分ぐらいですね。埋神系、埋神系のものをやっておくと本来はいいですと。消毒液ですよね。そうですね、殺菌ですね、殺菌ですね、殺菌消毒、まあそうですね。外から入ったのは矢を、ヤモなんですよ ね、 ね、こういうのを少し犠牲にすれば、そうですね、詰めれそうな、詰められそうですよね、そこはどこまで切れるかだな。ちなみに眼臭はありそうですか。いや、今のところないですね、これは根なんですよね、本当はこれをまた根伏せすると面白いんですけど ね、 いいね、これ嫌だなと思うのはやっぱり石なんで、根を切るとハサミやられるんですよ。いや、なんで、あのステンレスの、私よく言うんですけど、安いハサミを用意しておくといいですよね。こんだけちっちゃくなるとね、これもっとちっちゃい鉢でもいけそうな先入ってて気もしてきますよね。ですよね。だけど、まあ私もこれぐらいならいけるかなという、いやいやいや、それでこういうステンレスの安いやつですね、ハサミ、あの一緒に石もこうガリッていったりするんでダメになっちゃう、ダメになっちゃうんで、硬くて安いやつですよね。もうちょいだ、だからこういうのはもうちょっと捨てるんですね。そうですね。あのね、久々に、いや、すごいなと思ったのは、すごいなっていうか、当たり前なのかもしれないんですけど、人としてね、すごく人が話してると、こう、親身になって、ね、聞いてくれるんですよ、目をギュッと。なかなか、ことは、いや、できそうでできないんで、参考になりましたね、私も。なるほど。これやっぱり根がぐるぐる渦巻いてる。これ、編んでるから。ここまでは。そうすると、ここはちょっと崩すと危険ですね。
めのグレープフルーツぐらいに、ね、そうですねありますよね。あ、もう入りますね。おお、入った。ちょうどいいかもしれない。結構深いですね、やっぱね。深いですね、あ、でもいいな。周りからも根は出てるんで、細かいやつを切っちゃいましょうか。ね、うん、どこまでやるかはね、結構判断が難しい。結構厳しいですね、でもこれ本当にここまでよくやっちゃったけど、やっちゃったけど、やっちゃったけど怖いですけどね。怖いですけどね。あ、ちょっと向かったかな。ここかな。ここでちょっと、うわー、大丈夫かなこれ。結構ギリギリだな。根が結構ね、これ。まあいや、でもちょっと水苔でこれ。攻めた。攻めましたね。動画じゃなかったらここまでやらないかもしれない。自分の毛。うん、いや、これはあの赤玉と桐生だと思いますよ。とりあえずこれで撮影しといて、あのぐるーっと網底を引いといて、で土入れときましょうか。そうですね、うん、とりあえず撮影はこれで安全ですね。この上の方にね、これにこういう根があるんで、なんかね、こっちだとね、ちょっとこう腹出てるように見えちゃうんですけど、なんとなくこっちの方が私好きですね。なるほど。水やって、はい、はい、水苔曲げちゃいましょう。よし、よし。冷たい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 ですよね。冷たい。反対してますか？反対。そうです、そうです。一気にここへこうじゃないんですね。こう芯の上に落ちちゃって、それから、ネットを巻いて保護する。ネットを巻いて保護しますね。土をちょっと上に持ってあげると。はい、そうですね。いずれ外すってことですかね。そうですね。やがてしますね。反対を。はい。多分これやらないで水かけると水苔取れちゃうと思うんですよね。そうですね、うん、いつ頃外したらいいですかね。どうですかね。このままが一番いいですね。うん、そのまま本当ね1年ぐらい置きたい感じですけどね。徐々に、そうですね、外していく。この間年末うち帰って Facebook とインスタですか。はい、あ、やってます。やってますよ。やりたいっつったら、何の意味があるんだって言われて、何の意味か聞くこともなる。いいじゃないですかね。うん、だからそういう言っちゃうと、ツイッターだってなんでって話になっちゃうんですけど、うん、楽しいだけなんで。これはファイヤーは、というわけで、あ、そうだ、終わってないのか。というわけでこうなりました。というわけで、そうですね、根が少しこう上の方にあったんで、だいぶね根を切ったんで、少しでも根を大事にしなきゃということで、こういう囲いを作って、この中にまた水苔をたくさん詰めてということで、まあ、多分これなら大丈夫だと思いますね。はい、巨樹梅の剪定と植え替えですね。ちょっと将来が楽しみですね。そうですね、良くなると思いますね。良くなります、はい、ということで、もう一つ欲しくなっちゃったんで、どうしようか今悩んでるところです向こうにはね、はい、お早めにと。そうですね、というわけでお値段は行って相談してください。そう、はい。
まあまあいい値段しますね。まあそうですね。はい、そうですね。ということです。はい、ということでした。はい、ありがとうございました。